コロスケです。お久しぶりでございます。今日は呉の鳥橋茶屋さんを紹介させてもらおうと思ってます。呉は、火曜日がお休みのお店が多いんですよ。大和ミュージアムも休みですし、鉄のクジラ館という観光スポット休みですし、呉の商店街も休みなんですけど、でも火曜日でもやってるお店を紹介したいと思ってますんで、ぜひ火曜日皆さん呉に遊びに来てほしいんで紹介させてもらいます。行ってみましょう。はい、奥ですね。はい、どうも。ありがとうございます。失礼します。失礼します。よいしょ、よいしょ。で、呉の焼き鳥屋さん、鳥屋さんの定番は、いけすが置いてあってですね、このいけすの中のお魚を、すぐ出してですね、食べてもらえるっていうのが、呉の鳥屋さんの定番ですね。なので、市場が休みの日でも、新鮮なお魚を食べることができます。お店の本当お店の中も高級感があって、なんか高そうなイメージがするんですけど、それもやっぱ お値段そんなに高くなくてリーズナブルで、呉の酒場、大衆酒場そんなに大きく変わらない金額ですね。で、座敷もあったりとか、個室もあったりするんで、そうそう、親戚の集まりだとかそういった時にも使えるお店ですね。私もよくプライベートで来てます。ここはこれも日替わりのメニューなんですけど、ここは毎日仕入れによってですね、いろんな美味しいものあります。ぜひ見てみてください。これはたちまちというのは呉弁でとりあえずという意味です。なんでこれはもうスピードメニューですね。とりあえず定番は、今やったら小イワシだとか、鶏皮の味噌煮がまず呉の酒場では定番ですので頼んでみようと思います。鶏皮の味噌煮ですね。これ呉名物です。で、今注文してほんと30秒ぐらいで出てくるたちまちメニューです。で、お店によって鶏皮味噌煮ってちょっとずつ違うんですけど、鶏皮、あとは大根とかね、野菜も入ったりしてますね。これ小イワシ天ぷらでございます。これは小イワシ有名なんですけど、小イワシのお刺身はなかなか旬がすごい短くって、天ぷらだったらですね、割と長いこと食べれるんで、お店によっては一年中食べれるところもあります。ぜひ食べてみてください。いただきます。おいしい、おいしい。今日なんかおすすめとかってなかったりします？でもこれ食べてほしいみたいな。鶏レバーの作りみんな美味しいと思います。鶏レバーの作り、低温調理のこれですか？わかりました。ちょっと後で頼ませてもらいます。はい、すいません、追加させてもらってもいいですか？はい、若鶏の唐揚げを一つと、はい、この鶏レバーの作り低温調理、ごま塩油でを一つ。それではそれでお願いします。はい、2杯目いただきます。これパワーハイボール、リアルゴールド と、ウイスキーですね、のハイボールです。いただきます。美味しい。イカをじゃあいただきますよ。これが呉の、鳥屋さんで食べれるんですよ。居酒屋さんで食べれるんですよ。本当に美味しい。まだ動いてますかね。もういか、いただきます。これもう美しい、本当に美しい。いただきます。さっきまで生きてたイカですからね。全然違う、全然違う。美味しい、めちゃめちゃ美味しいです。これキャビアが忍ってるんですけど、いただきますね。これは幸せですわ。美味しい。これ鶏レバーの低温調理ですね。鶏レバーのお作り低温調理です。いただいてみたいと思います。いますね。よし、じゃあいただきます。鶏レバー低温調理ですね。美味しい。塩梅もいい具合です、いい具合です。酒飲みのことが分かってる。なんかレバーなんですけど、なんか嫌なねっとり感とかなくって、しっかり歯ごたえもあって美味しいですね。これ今日お店の方にお勧めしていただいた一品ですね。鶏レバーの低温調理です。普段からあるわけではないみたいですね。日替わりであるみたいです。
あったらラッキーです。この若鶏の唐揚げです。これやっぱ焼き鳥屋さん、まあ、鳥屋さんということで鶏がすごいやっぱ美味しいんですよね。でこの唐揚げすごくボリューミーでおすすめです。ですかこれ結構大きく見えますけどこの中で一番小さい唐揚げですかね。これいただきます。うんうん、おいしい。割とあっさりめの唐揚げなんですけど鶏の旨みがしっかりで中がジューシーですね。肉汁がしっかり出てきます。これお願いします。天ぷらですね。天ぷらで、はい、はい、でここはイカのお造り注文すると、ゲソとかですね、その部分天ぷらにしてもらいますんで食べ終わったら天ぷらにしてくださいと言うたってください。やっぱクレって火曜日休みのお店が多いんですよ。さっき冒頭で申し上げたようにヤマトミュージアムもそうですし鉄のクレア館も火曜日休みなんですよ。でクレの飲食店とか、まあ、名店、まあ、観光客の方が行かれるお店とかも火曜日休みが多いんですけどもうそれを理由に火曜日クレに来ないというのはもったいないと思うんですね。まあ、火曜日の、まあ、お昼は確かに行くところないなって思うかもしれないですけど火曜日の夜はクレに泊まって、まあ、こういった、まあ、鳥八屋さんとかでしっかり食事をして水曜日次の日はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと続きを言うときますね。確かに火曜日休みのお店多いです。お昼も夜も、休みの店多いんですけどただでも水曜日の朝からは大和ミュージアム開くわけですよ。鉄のクジャー館も水曜日の朝から開くわけですよ。ですので火曜日の夜、まあ、クレに着くように泊まってもらってこれ鳥八屋さんとかでしっかりお食事をされてですねクレの、まあ、楽しいところ、まあ、夜屋台もあります。火曜日の夜でも屋台は出てますので、火曜日に泊まってもらって水曜日楽しんでもらうというのがいいんじゃないかなと思うのでぜひ遊びにいらしてください。さっき食べた、まあ、イカのお作りですねがゲソの部分だけこうやって、天ぷらにしていただきました。早速食べてみましょう。揚げたてです。おっきい、うん、美味しそう。いただきます。これを天ぷらでつけて天つゆにつけて天つゆにつけていただきます。うん、いやほんまに全然違います。さっきまで生きとったイカ、まあ、お刺身でいただいて、まあ、ゲソを天ぷらでいただいて全然違います。めちゃめちゃ美味しいです。お塩でいただきます。お塩でいただきます。また蒸し塩やと思うんですけどいただきます。身はしっかりしてるのに、うん、噛み切れてまた味付けもちょうどいいですね。うん、グラスも食べれるこれ。はあ。ただクレの焼き鳥屋さんでは、まあ、締めに焼き飯があるんですよ。でその焼き飯は、まあ、焼き鳥屋さんなんでその鶏を焼いた時に出る油、鶏油を使って焼き飯を作るんですね。ですので中華料理屋さんみたいな焼き飯じゃないんですけど、まあ、パラパラした焼き飯じゃないんですけど、まあ、鶏の甘み、油の甘みが出る優しい味わいの焼き飯がありますので頼んでみたいと思います。すいません、焼き飯を一つお願いしてもいいですか。はい、まあ、結構今まではその大衆酒場的なところを紹介してきたんですけど、まあ、今日はちょっと、まあ、上品なというか、まあ、おしゃれなというか、どういったらいいんですかね、大衆酒場らしからぬお店なんですけど系列としてはくれれば、鳥に数字がつくお店の名前、例えばサントリーさんとか、鳥八さんだとか、まあ、一鳥さんもあればですね、鳥と数字がつくお店って、まあ、元の流れが一緒なんですよ。大元をたどっていくとですね。でこの鳥八屋さんも、第三鳥八さんと経営が一緒でですね、まあ、第三鳥八さんは本当昼から飲めるいい大衆酒場なんですけども、そこと同じ系列のお店です。でくれには焼き鳥屋さんと鳥屋さんとあってですね、
焼き鳥屋さんは焼き鳥だけのお店です。鳥屋さんというのは焼き鳥もあったり、いけすがあってお魚も出したり、居酒屋さんみたいな感じですかね。焼き鳥もあったりお魚もあったり唐揚げもあったり何でもあるのが鳥屋さんですね。でこの鳥橋茶屋さんは、鳥屋さんと呼ばれるお店です。でいけすがあるということは、市場がお休みの日、例えば日曜日とかそういった日でも新鮮なお魚が食べれるというのが、鳥屋さんの魅力ですね。でこの鳥屋さんに焼き鳥屋さんにいけすがあるというのは呉ならではですので、ぜひ皆さんいらしてみてください。焼き飯来ました。こちらを使った、鳥屋さんならではの焼き飯です。なんか卵、ネギ、人参、トウモロコシですかね、入った焼き飯ですね。いただいてみたいと思います。いただきます。これ締めに最適ですね。呉の鳥屋さんの焼き飯です。うん、おいしい。結構塩コショウがしっかりめに効いてるんですけど、なんか甘みがあるというか鶏の甘みでしょうね。鶏の脂の甘みがしっかり出てます。そうです。ここもあのソースがあるんですよ。これ惣菜の層にすでソースですね。ウスターソースのこと。いやこれも合うでしょうね。間違いないでしょうね。ちょっとかけてみましょうか。じゃあソースをかけていただきます。いや確かにちょっと優しいなと思ったんですよ。ソースをかけていただきます。うまい。なんかそのソースをかけるとまだまだ飲めるぞみたいな。飲めるなこれ。本日は、呉の中通りにあります鳥橋茶屋さん紹介させていただきました。火曜日でも開いてるお店です。ぜひ観光にいらっしゃる方も、火曜日の夜ですね、呉に着くように遊びに来てもらえれば、次の日朝から呉で遊びますのでよろしくお願いします。そして呉に住んでる方は火曜日中通りが休みだからといって出ないみたいなことはなくて、ぜひ火曜日でも飲みに出てみてください。本日はありがとうございました。ごちそうさまでした。